らの一戦をお楽しみいただきます。スタジアムは多くのサポーターによって盛り上がりを見せています。こちら今日の昼間の天候は晴れです。予報通りすっきりとした空の下デーゲームが行われます。このゲームの解説はおなじみ元日本代表ミッドフィルダー北澤豪さんです。どうぞよろしくお願いいたします。よろしくお願いします。さて北澤さん、この試合注目すべき選手はいらっしゃいますか？メッシですね。世界最高のプレイヤーですからね。足元に吸い付いたドリブルはね、ディフェンダーはパニックを起こしますからね。シュートアシスト無限の可能性がありますからね。なるほど、そういった部分も今日の見どころですね。ジアスからタディッチ、シュート、いやー、ファインセーブです。そうですね、ディフェンダーは完全にキーパーに助けられましたね。これ早く決定的ともいえるチャンスのシーンがありました。ベイ、ベッラッティ、スルパス、さあメッシ、もういい形じゃないですか。どうだどうだ、このシュート、いやー、先制、ゴールキーパー、流れるパスワークからゴールが生まれました。いやー、つなぎながら見事に相手を崩しましたよね。技術的なところもそうですけども、選手同士の連動が見事でしたよね。鹿島先制ゴールが決まりました。1対0、とにかく点が動きましたので、ここからさらにヒートアップしていくんじゃないでしょうかね。デルピエロ、シュート、いやー、もうギリギリのクリアって感じですよね。ここは中央切り込む、激しいボールの奪い合いです。現在ファーストハーフ中盤で1対0とリード、さらにはポゼッションで相手を上回っている状況です。今は状況的に非常にいい時間帯と言えるんじゃないでしょうかね。あとはこれがどこまで続くかが注目ですよね。さあ繋がるか、ちょっと伸びてしまいました。ベッラッティ、前半30分を経過しています。ゴールのこのパス、ゴールに向かっていく、カウンターを仕掛けていきます。タディッチ、タグリアフィ、カズマはこのファーストハーフ終盤までリードしつつ、相手にほとんどシュートを打たせていないという状況です。素晴らしいと思いますね。ジャーッと抜けてセカンドハーフのコンボスタイルを保っていきたいですよね。抜けてくる、
バウンドでしっかりボールを回しながらチャンスを作ってましたね。アヤックス対鹿島アントラーズ、鹿島が前半終わって1対0リードで折り返します。セカンドハーフゲームはスタートしています。鹿島としては気持ちとしては0-0のつもりでゲームに入っているのがいいと思いますけどね。スルーパス、このパスが抜ける、ここしばらく調子いいですからね。今日も勝って次へつなげたい思いは当然あるでしょうね。裏へ届くか、裏へ抜けた、これはつながりませんでした。北澤さん、ここまでご覧になっていかがですか。鹿島としては後半に入ってからまだ勝負ないんでしょうね。時間も計算していると思うんですけども、決まった、追加点、ホーグローズ、追加点が決まりました。これで差は2点。
左サイド、メッシ、いい形でしょ。メッシからのオリックシュート。